こんにちは、タクです。今回はですね、ついに今年もクリスマスがやってきてしまったということで、一足早い自分へのクリスマスケーキとして富士屋のケーキバイキングにやってきました。富士屋のケーキバイキングはいつも新商品紹介ということで、過去にも14本くらい動画出してますけど、この日はもうこのラインナップということで、レギュラーメニュー縛りで食べていきたいと思います。ちなみにご存知の方も多いかと思いますが、3月の値上げからまた値上げして、今では60分2700円にまでなっているんですよね。しかも食べ放題がなぜか午後の2時からでしか開催していないということで、なんか随分変わっちゃったなぁと思います。ではいただきます。まずは皆さんご存知のイタリアンショートケーキ、富士屋さんの顔とも言えるケーキですよね。単品価格が668円という、まあこれを4つ食べれば元が取れるコスパ最強の商品です。その見た目のボリュームとは裏腹に、他のケーキとは一線を画すような生クリームがとても軽くて食べやすくて、序盤でも終盤でも食べられてしまう、まさに万能の一品だと思います。昔に比べるとイチゴが小さくなっているのが少し悲しいですが、変わらない味でこれからも食べ続けたいですね。横にあるのがバームクーヘン好きのためのロールケーキ、こちらは新商品なのかレギュラーメニューなのかちょっとあやふやでしたが、多分次期レギュラーメニューなんだろうなという立ち位置にありそうだったので持ってきました。まあ本当は一皿目はショートケーキシリーズで持ってくるつもりだったんですが、まさかのプレミアムショートケーキに普通のショートケーキすらないという時代だったので、まあ代わりにという感じです。ただこちらのケーキ、序盤ということもあるかもしれませんが、もうめちゃくちゃ美味しかったというか自分の好みでした。構成としてはこれまでよく出てきた切り株ケーキとほぼ同じなんですけど、フルーツなどが使われていないシンプルなタイプの味が純粋に自分にはまりました。いつもされているコーティングみたいなのはなくて、普通のバームクーヘンに中にはたっぷりの生クリーム入りクリーム、下に少しのカスタードクリームっぽいのがありました。バームクーヘンの存在がしっかり出ていて美味しかったので、バームクーヘン好きな方にはおすすめです。感覚的にはバームクーヘンに生クリームをつけて食べているような感じですね。そして2皿目はモンブランシリーズからこの2つ、ダブルクリームモンブランと熊本県産和栗のモンブラン。ダブルクリームの方は2種類のマロンペーストがかかってますけど、まあ、甘めの感じ。和栗の方はどちらかといえば渋めのクリームになります。モンブランシリーズは多分今4つあって、今回の2つにマロンモンブランとプレミアムモンブランで、本当は今回このプレミアムモンブランを収めたいと思って、まあ、セヤ店はいつもなかったから今回も全業店に来たんですけど、まさかの14時過ぎだと消失する事態となったので、まあやむを得ずこの2つになりました。そう、ここ最近は新作登場の時はほとんどこの全業店に来ていて、昨年のクリスマスの時とか特に思いましたけど、もう新作のラインナップがしっかりしていることから、僕とあと一部の方の中では安心安全の全業店という認識になっていたんですけど、なんかまさかの事態でびっくりしましたね。一応オープンの時とかはしっかりクリスマスの商品とか、そのプレミアムモンブランとかも全部揃っているんですけど、まあ、15時過ぎとかだとこんな感じになっていました。まあ、正直今回は前からレギュラーメニューだけで食べ放題するって決めてたんですけど、まあ、クリスマスラインナップが良かったらそっちにしようかなとも迷ってたので、まあ、しっかり決断させてくれるという面では良かったんですが、でもクリスマスのラインナップも結構良かったんですよね。ほとんどは去年と同じか似たような感じでしたけど、ピスタチオモンブランくらいは食べたかったなと思いました。はい、ということで2皿目食べ終えましたけど、やっぱ特に甘いからかモンブランは食べ放題だと少し厳しいかなと思うので、まあ、たくさん食べたい方は、まあ、ちょっとモンブランは控えるのがいいかなという気がします。続いて3皿目はミルクレープとミルフィーユ。ミルクレープはいつも新商品とかで、まあ、白桃のミルクレープとか、あと和栗のミルクレープとか食べてましたけど、まあ、通常のミルクレープを富士屋さんで食べるのはもしかしたら初かもしれませんね。他にも絶対いると思いますけど、ミルクレープって小さい時とかもう上から1枚ずつめくって食べてたのが、まあ、こうやって食べ放題だと、まあ、そんなちまちま食べずに上から下までザクッと切って食べられるのがいいですよね。ミルクレープもこの1年間で何個食べてきたんだろうっていうくらいに食べた気がしますけど、やっぱり今回食べてみて普通の味が一番好きだなって思いました。
富士屋さんで月に10個とかそれ以上新作が出ているので、まあ、僕自身多分この1年ちょいで150種類以上は富士屋さんのケーキ食べてはいると思うんですけど、まあ、結局一番何が食べたいかなって帰ってくるのはイタリアンショートケーキなんで、やっぱり王道が最強なんだなと思いました。でも紅天使シリーズだけは王道と並ぶくらい好みだったので、ぜひレギュラーとまではいかなくても年に3回くらいは出してもらえると嬉しいなと思います。でこっちはイチゴのミルフィーユで、まあ、サクサクパイ系を期待するかもしれませんが、まあ、そういったタイプではなくちょっと柔らかめの生地のタイプで、まあ、タルトといい幅広い層の人が食べやすいように、まあ、少し柔らかめにしているのかなと思います。それにしてももうクリスマスかと、まあ、いいのか悪いのか、今年のクリスマスは24、25両方とも休日ですからね。楽しむ人は楽しむし、人によっては仕事がない分誰とも喋らずに終わってしまうという、まあ、そして仕事だったからという言い訳も使えない状況なわけですけど、さて皆さんはどう過ごされますか。まあ、僕は語るまでもなく後者なわけです。今のところね、全く予定はないです、ガチで。まあ、このアフレコ時点ではまだ1日2日あるから、なんか予定できればいいとは思うんですけど、まあできなかったら一人で東京にかき氷でも食べに行きたいと思います。で4皿目はチョコケーキ2種類にしました。プレミアムチョコ生ケーキもクリスマス仕様になっていますね。はい、まあうん、なんかもっとクリスマスについてなんか話せればいいんですけど、マッチでも何も話すネタがないんですよね。去年は確か東京までチャリ飛ばしてクリスマススイーツを巡った上で、六本木ミッドタウンと乃木坂のホワイトイルミネーションに恵比寿ガーデンプレイスで横浜までそのままチャリで戻ってみて、みなとみらいと赤レンガのイルミネーションを見てきたんですけど、まあこれはこれで会社での思い出を語り合う的な場でネタとして使えたので、まあいい思い出と経験だったんじゃないでしょうかね。ほんと今考えてみても何やってんだろうなーっていう感じの内容でしたね。学生生活最後のクリスマスがあれで良かったのかなってちょっと自問自答してましたけど、まあとりあえず今年のクリスマスは今のところ溜まっている仕事と、あとはなんか勉強とかになりそうですかね。はい、これを見てる皆さんはぜひとも素敵なクリスマスをお過ごしください。最後はチーズケーキ2種類で、ふんわりスフレチーズケーキと北海道なめらかチーズパイにしました。スフレチーズも前に食べた記憶がないので、まあ、多分初めてかな。ふわっとした口どけと程よいチーズ感が良くて軽く食べられるのがいいなと思いました。基本はベイクドとか、まあ、今一番人気のバスクチーズとかの方が好きなんですけど、たまに食べるスフレもいいですよね。もう一つの滑らかチーズパイはあんまりパイ感はないけど、ワンカットが大きいしクリーミーな口当たりがいいので、なんだかんだ富士屋さんのチーズケーキでは一番好きかもです。ということで、いつものように10個でやっぱりきつくなったのでここまでですね。今年も富士屋さんにはたくさんたくさんお世話になりましたし、来年もまた新作だったり、まあ、こういった感じでレギュラーメニューを食べたりと何回かお伺いしたいですね。ということで最後まで見ていただきありがとうございました。でこの食べ放題とケーキセットは基本23日から25日のクリスマス期間と31から1月2日の、まあ、年末年始は開催販売していないので、まあ、行こうと思っている方は気をつけてください。ではごちそうさまでした。バイバイ。